急いでください。なんか恐れいいですか。お前右半分しようと言って朝方が左半分しようと言って予定あと少し困って聞かないでください。こう手拍子したいんで首がかけてもいいです。お願いします。あ、今の位置がギリです。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。そこから外行くと入りません。はい、みんなよくやって。いずれにしろ俺は映るわけですから。あと男消しのないこいつら。お
1曲目はちょっと元気な歌のわややいわややいはわやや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 わややいっていうところがあるので、皆さんよかったら一緒に声出してください。Crecer
ランマダが流行ったその原曲の失恋の歌になります。浅香さん、もうちょっとこっち来た方がいいよ。あ、そう。始まりだから半分ペースでどうせ Google ピクセルで消しちゃうけどね。低い。高い。安い早い。うまい「
かなかアレンジがアレンジそうね、アレンジにしようね。アレンジがねまあいつも通り。まあ平常運転平常運転。そうですね。失礼いたしました。ありがとうございます。はい、じゃああと2曲頑張っちゃおうかな。次の2曲はあとは元気な曲なのでね。ピンポンピンポンがいいですよね。さんだからねそう楽しい声の悲しい声の。でも曲はあ違う違うアップです。後半の迫力あるカンポーニャを歌ってください。この二人が参加でボロボロだねすいません、はるばる。今打ち合わせやってますねはい、テンポあるテンポ。これもカルカスの歌です。もう一回やろうぜ。実はもっと上手いんです。でも本番でやるともっと下手なんです。行こう。Miles deseos, miles se mueren. Regalemos tiempo al tiempo, que nos diga que se dé. La belleza de al mirar mi vida me doy tus palabras con que matas mis ilusiones. Donde mueren ilusiones, miles deseos, miles se mueren.
さっきの若い人たちのね、バトンをうまく引きつけたかっていうとちょっとわからない親ちなみに命を削って演奏してます。すごいでさ、3人でもすごい、うちらメンバー以上のね。学生さんは本当に眩しくてキラキラしてるからね。昔学生さんでしたから。最後もいきます。今日は川端に来ちゃいました。聞いてくれてありがとうございます。最後の曲です。見てた。ナイスで最後まで踊るかな。どうもありがとうございました。頑張ってください。ありがとうございました。死ぬかと思った。はい。
あ、全然我慢ですよ。いますまだ。